ってたんですけど、うん、小野さんもちょっと常識が通用しない強さなので、うん、独特の読み合いの強さ、攻略が本当に攻略その人の発想の外なんで常識が通用しないですよね。対戦相手を上回っていくんですよね、うん、上回っていくんですよ。さあマチャボを借りたいネモユリアン、マチャボさんも32ウィナーズの組み合わせです。弱点を作らないように作らないようにっていう、ああ開幕先手を取っていったなマチャボネカリ、集約うまく出ていくが、ここは上からの攻めに対して肘でていく、裏投げを通して OK、 クーラーで前に詰めますが中盤カウンターからのコンボ、体力状況5分、お互いトリガーが溜まる寸前という場面ですが、どちらのトリガーも超強力、先に発動したのはマチャボネカリ、体験タックル、すごい発想。さあお互いにトリガー使います。エッドからこの状況はかなりネカリ苦しいぞ、下がり中足からのエイジスリフレクター、まずはネムユリアンが1ラウンド選手、スタックルで体育取っていきましたね。いや面白すぎますね。あれ立ち木をバンクラッシュカウンター、溜めているので肘からのコンボ、中盤カウンター、中盤カウンター、ここはスローラル、これはあーこれ逃げじゃん、逃げじゃるから逃げ策、ね、倒しきる、あのマチャボーネカリを一方的な内容でちょっと首をかしげましたね、うん、マチャボー取っていったのはネモユリアン。やっぱ本当この人なんか本当人の発想の外ですよね本当に。中間撃からマチャボーはまず1セット取り返したいところですが、あダメ強化、ダメ強化なんじゃそりゃよく落とすね。1セットお、これは運がいいというべきか、キッキー集約に対してヘッドで移動して確定を取るというしかも EX でしたからね、かなり見えづらい表示したがガードしているのはマチャボネカリ、中盤カウンターからのコンボ、画面端、あ中盤単発からのエジスですが、これは若干遅れたか、連続ヒットになりません。返して変身していく、おっとしっかりとボタンを押している、確定判定ですね。この速さに負けないですね、速さで展開の速さでごまかしていこうとしたところをしっかりと咎めている、さすがのマチャボネカリ。上から攻めていくが、うわーよく出た、さすがの対空精度、クーロルキック、タメ教パンに対して飛び合わせていく、立ち回りでタメ教パンがかなり機能していたのでマチャボさんも飛びを増やして、いよいよ壊れるとダメっていうところになってましたね。逆中 EX 円盤で画面中央へエイジさえ食らなければという場面ですが、これは上からかぶせていく、中足下段を刻んでの今の上は刻むタイミングが一緒、すごいですね。まあ根本さんも攻めの手をあれよこれよと変えてくるんですよね、うん、そこででもここは大パンだろうという飛びが通りました。さあもうお互いキャラセレはなし、ガンガンいきます、これキックでよ、投げ落として、もうここまで来ると2先だともうなんか物足りない感じの、ないですね、10先ぐらいしてほしいなっていう常にそんな感じですよね。うわ、ね、よく後半にここで暴れている。さあピオリにはこだわらない形で、まあ、一度されれば始まるのがもう変身中のネカリなので、この体力制度落とせ、すごすぎる、この体力差は厳しいか、よく見ている、前に詰めてくれ、ここから全然上がります。まずは1回第一の画面、もう1回、しかしこれは回転になりました、距離を取られてしまう、まずは下の地回復の、おっと通り抜けてきた、ガードしている、
完全に見てましたね。2枚目の生設置に対してリスクを背負おうとしたんですけど、 EX 円盤でいきましたが、ギリギリ間に合わなかった、そういった場面でした。第1の画面、ここから駒投げが増えてきて、また読み合いが変わってくるでしょう。エクサク飛んでいる、マジか、8球系クータイク早い、上からの攻めが刺さる、体力がドット、上りジャンプジャックパンチ、これでフルセットフルラウンド、ゲーショケネムイリアンがリードしています。マッチャボが外前飛び駒投げ多くしてきて、さあ最後のラウンドどうするかと、近距離のネカリエクの置き攻めの読み合いがかなり気になるところですよね。立ち競技クラシカさん、さあここです、グラップを垂直で勝っていく、シャゲット、おお、ガードしてるのかい、そこでガードするんですね。あ、エイジス、ここから始まるぞ、裏に行きますが無敵技で切り返す、返して変身していくのはマシャボ、飛び出さないが入ってる、ここの置き攻めはどうだ、居下がりからの中盤キック、勝ったのはマチャボ。